こんにちは、坂東です。こんにちは、佐藤です。今日は置き場に営業さんが全員集合してるんですよ、はいはい、でこんな機会なかなかないので、はい、ちょっとこちら見てください。これちょっと夏祭りっぽくおもてなししようかなと思って買ってきました。いただきます。どうぞどうぞ。いただきます。いただきます。どうぞ。いただきます。どうぞ。いただきます。どうぞ。いただきます。いただきます。いただきます。もういいか。ちょっと一人分。はい、どんどんいきます。これ、いただきます。いただきます。いただきます。誰から？わからない。美味しいね。美味しい。誰設定ですか？とっても美味しい。よかったです。いただきます。うん、美味しい。うんま。今まで食ったかき氷めっちゃうまいわ。本当にありがとうございます。夏祭りに行ったら何食べる派ですか？え、あんざめ。あんざめ、あんざめ美味しくないですか？美味しいですよ、ね、食べたことないです、あんざめ。え、知らない？存在を知らないです。バンダさん、いちご、いちご飴。あ、それかもしれない。変な、赤い飴、はい、赤い、あとリンゴ飴もあります。あ、それだ、リンゴ飴です。それでした、それでした、それでした。すごいですよね。何味がいいですか？ブルーハワイ。ブルーハワイ、いちごのうまいです。美味しいね。ブルーハワイ、ブルーハワイ。色が違うだけで味全部一緒なんですよね。マジっすか？はい、言いますよね。言います。めっちゃ騙されてた。ブルーハワイと思って食べるからブルーハワイっぽいって思うだけで。そう、ちょっとレースが違う。違う違う違う。マジっすか？これぐらいで本当に味は一緒なのか検証ですね。はい、ちょっと多めに。確かに書いてない。目つぶってもらっていいですか？本当に一緒だって結構衝撃なんじゃないですか？いや、一緒じゃないですね。じゃあ、まず一回目。はい、いきますよ。いただきます。はい。いい？うん。いきます。いただきます。これ分かんなかったらお前マジやべえぞ。いくよ。はい。いや全然違うからね。俺両方食ったから分かるけど。いい、開けて、はい、と最初がイチゴで、はい、次がブルーハワイ。え、マジ？え、なにマジ？これやばい、子供からやり直した方がいいぞ。いただきます。もう一回やる？もう一回やりましょう。うん、準備はよろしいでしょうか？はい、いただきますわ。いただきます。はい。はい、いただきます。いただきます。口開けて。最後みたいな。うん、ごめんなさい。いや、これで間違ってた、やばい。最初がブルーハワイで、次がイチゴ。おお、全然違います。いや、微妙、全然違うわ、なくない。違うよ。違うわ。いや、違う、あんま分かんない。そうですよね。だから一緒なんですよ。サックルパーシャー当てられるのかな。いや、ちょっとやってみたいです。めちゃめちゃ強気に言ってるけど。確かに。ちょっとやった方がいいよ。サックルなんかもうそんなのガキの頃からやり直しこいぐらいですよ。間違えたらね。やばいですよね。やばいよ。散々なこと言ってたから。神地出す。まだですか。じゃあ行くよ。いただきます。これで、はい、いきまーす。いきまーす。わかりました。本当ですか？もう一回やってもいいですよ。じゃあもう一回行こう。俺3つ全部当てる。
3つ、うん、いや 3個目のも当てる。ああ、いきまーす。はーい。1個目はいちごです。2個目もいちごです。3個目がいちごと見せかけて若干ブルーハイを入れてる。そんなに始めてんじゃん。違う待って、全部いちごか。正解です。すげえ、それはすごい。当たりましたね。分かるんですかね。でもちょっとブルーハワイかなとも思いました。いや、なんかやってんじゃねえかなって考えちゃいました。え、俺やってた、やられてた。いや、でも佐々木すごいね。すごい。いや、もうやってみな、簡単だ。なんか書いてあること一緒ですもん。香料が違うじゃないですか。うん、味は一緒だけど香料が違うとか、香料としか書いてないですもん。ということで皆さん少しは休憩できましたか。できました。ありがとうございます。よかったです。ありがとうございます。はい、どうでこれからも気をつけて、なんだろう、営業活動頑張ってください。はい、頑張ってください。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。